私は小さな村で生まれた。幼い頃外国の兵隊たちが私の村を奪った。大人から引き離され彼らの言葉を植え込まれた。戦争が変わるごとに支配者は変わり、その度に違う言葉を喋らされた。言葉が変わると私も変わった。性格、物の考え、善と悪、言葉は人を殺す。あの国は何度も他国の言葉に支配された。おかげでまだ幼い頃に母語という土台を失ったんだ。国も家族も顔も自らの証明を全て奪われた。ドクロだけが奴に残った。もSema. V が目覚め。您的电话将转接到语音。